皆さんこんにちは。やぶうちまどか役の千本木さやかです。七尾直役谷口ゆなです。あ、今回も始まりました。ビジュアルコメンタリー、うん、早速もう時和くんがイケメンだね。イケメンだね。このヘアバンド似合うって最高だ。なかなかないよね。ね、しかもこのヘッドホンをこうやってつけてる人ね、うん、やっぱおしゃれ、やっぱかっこいいよね。やっぱバンドやってるから、そうなの。そういうおしゃれもやっぱり。しかもこのつなぎを着こなせんのもすごい。いやー、いないよー。いないよね。なかなか。いないんだよな。うん。イケメンなところにほら、太郎ちゃんが。何だね。太郎ちゃん来ましたよ。太郎くんだって生きてんだから。太郎くんだって生きてんだから。どういうの？仕方ない。ちょっと私フォロー下手だ。ごめんなさい。生きてんだからって。あ。何でしょう、トキワとカバチ、恋人にするならどっちがいい？うわー、それは自分ってことですよね。自分自身がね。どっちなんだろう。せーので言う。嘘あ、いいよ。せーの、トキワくん。別れた。太郎ちゃん。太郎ちゃんがいいの？ちょっと待って。ちょっと待って。いや、イケメン、イケメンすぎちゃうね、トキワくん。いや、もうだって妄想の話じゃない。こんなの現実だったら難しいよ。これ選ぶの妄想の話だったら割とガチで考えちゃったよ、うん、仮でならもう私はあの現実では味わえないことをします。そういうこと、うん、それただの理想じゃん。うん、もう出来上がるからすぐにね、少女漫画のできるから。あのだから時矢くんはなんかちょっと私が困ってるところにちょっとなんか助けてくれてみたいな、そっから物語は始まるのよ。あーそう、あーそう、じゃこれは私の個人的なあれだから、はい、ちょっとぜひ叩かないでほしい。叩かないでって例えば、うん、自分の頭の中で完結させて、そう、頭の中だけで完結するし、もう始まって終わるからもう大丈夫。なんだ、なんなのそのさ、大丈夫。そのスタンスは何なんだろうね、わかんないよね。なんで太郎くんなの？なんかずっと長く一緒にいる上で、うんうんうん、すごくなんか心地よくなりそうな感じ。うーん、やっぱすごく気遣ってもくれるし、うん、一途だしね、きっと。まあ、時和くんが別に気遣ってくれないってわけじゃないんだけど、ちょっとかっこよすぎちゃって。あー、そうなんだ。なんだろう、こう、なんていうの、恋大きい感じになりそう、うんうん、てかその、あ、なるほどね。そう、まあでももちろんイケメンと付き合いたい、うん、イケメンと付き合いたい気持ちは私もある。いや、太郎ちゃんイケメンじゃないっていうわけじゃないんだけど、私ね、ごめん、このシーン好きなのよ。どのシーンですか？ここあのやっぱり使っていいかなっていうこのバッシュのシーン、空に惹かれる、いいよねほら空雑。ごめん、私も雑だった。私も雑だった雑だね、うん、雑だったよね。このね、このこれもこのぎこちないこの感じね、感じ何やってんだって言うとね、もう悪い。あ、来ましたよ。やっぱ今並んでるよ、ちょうど並んでる今。いや、時矢くんかっこいいな。かっこいいんだね。またでもなんかそうだ、リアルに考えるとちょっとおしゃれすぎるし、イケメンだからなんかネガティブになりそう。めんどくせえ。めんどくせえね、めんどくさいのよ私。女の子ってめんどくさいもんね。ね、そうなの。見てる男の人ね、あの女の子はめんどくさい生き物なんです、うん、はい。ちゃんと気遣ってあげてください。ちゃんと気遣って。やだね、こういう。ひどい。言っちゃった。はい。ちゃんと男の子のことを気遣ってあげてくださいよ。もちろんよ。もちろんよ。もちろんみんなイケメンだね、本当。イケメン。だめだ。次行きましょうよ。なんかありますか。次なんかあります。今でも学生時代の先輩後輩と交流はありますか？うん、あ、交流ね、うん、私ないないか。ない。そっか、全然広がらなかったな。ない。ある？逆に。いや、私もね、うん、ないね。高校時代の友達とかと今でも会ったりすることは多いけど、うんうん、そう、友達はね、あるんだけど、うん、先輩後輩ってなっちゃうと、ね、高校卒業して3年ぐらいはね、うん、連絡取ったりとか。あ、本当？そうだから、それあれだよね、部活の先輩とかってことだよね。部活の先輩後輩でご飯ちょっと食べたりとかしてたんだけど、うんうん、やっぱなんかこうみんなそれぞれ社会人になったり、いろいろ道が分かれてから、うん、あんまりそんなに
すごく会おうみたいな感じにはなってないね。やっぱ部活やってないと先輩とか後輩に会う機会って本当にないから。そもそもね、そうなくて。そっか、うん、そうだよね、先輩後輩とね、みんなはどうなっていくんだろうね、アヒルのこのメンバーは。本当だよ。たまに会ってほしいけどね。で、頻繁に会わなくていいから。そうね。そう。卒業して。そう、5年に1回とか。大学入って。10年に1回でもいいぐらい。10年に1回同窓会みたいな感じ。あの時ああだったねみたいな。そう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 。いや、あの時ああだったねも話さない。うん、話さない。何してんのみたいな。今をね。なんかそんなに懐かしむ。もうそしたらおじさんになっちゃうじゃん。そうだね。だって高校生ってことは今17、懐かしいなみたいな話になっちゃったさそれよりみんな今何してんのって話。10年後のみんな気になるね。すっごい唐突ですけど気になるよね。そうだよね。これから先もさ、まだこう始まったばっかりだけどさ、うんうん、この後もさすごい、うんこのね、大丈夫、事故だよね今のね。本当におっちょこちょいにも程があるマジでなんかこう原作とかね、アフレコの時見てて、うん、で台本のとがきとか見てて、うん、ボンちゃんに、うん、これってさどうこけてると思うみたいな、ここすごい話したんだよね。そう、相談をさせてもらって、うんうん、まあ、特になんかすごいリテイク重ねたとかではなくて、うんうん、なんか割とやってケースと本番やって OK だったんですけど、うんうん、あ、こんなに激しかったんだと思ってね。絵になるとね、うん、またその漫画だと小回りでさ、うん、こう表現されてるけどさ、うん、そこが動くのがアニメの良さじゃん。でそれがまたさらにさ出てる、すごい出てるシーンだよね。そうなんだよね。その良さはでもやっぱこれアニメじゃないとできないからさ、うん、あ、ここのシーンもなんかね、太郎くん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 、ボンちゃんがいるよ。ボンちゃん私がいることになってんの。なってなって今。そうなんだ。そうだったんだね。このソラ君と話して知らなかったわ、ちょっと優しい、マジか。ちょっと現段階の太郎とあんま付き合いたくはないから、うんね、もうちょっと成長して、もうちょっと成長したら、ね、もうちょっと成長したらがいいかな、うん、もうちょっとな友達で、うん、最終的に選ぶのが太郎かな、なんていうんだ。太郎はまだこの時1年生ですか。そうそう、2年生じゃない。2年生だっけ、うん、2年生か、2年生で。一応まどかとは同い年で、でもまだ若いってことだもんね。そっか、いやー、いやー、こんなね、みんな練習試合してるよ。すごいね。こんなポンポン入んないよ。みんなうまいね。うまい。なんかそのアヒルのバスケ会みたいな、うん、こうみんなで開かせてもらった時に、ね、うん、ボンちゃんいなかったんだけど、なんかタップって言ってさっきこう、あのボードに板に当てていくやつ、こう、あれやったの？一列並んで、そうやったの。私全部失敗した。難しくて。やってたんじゃないの？やって、でもね、タップはね、やらなかった。部活の時に。あれ届く人、え、難しいよね、うん、だってしかもでもその日も結構男性が多かったんだよ、うんうん、男性スタッフさんとか男性のキャストさんが多くて、うん、女性は本当に 3,4 人ぐらいしかいなくて。あ、そうだった。1回目の時はね結構半々ぐらいでさ、うん、いたじゃん。そうそうそう、なんだけど、うん、男性の方が多くて。そうだったんだ。なんか紛れてやったけど、なんか距離が分かんなくて、なんか分かんなくなっちゃうよね絶対ね。なんかもうちょっと近い方がいいですよとか、遠い方がいいですよみたいな言われたけど、なんか、うんうん、できないそれすらも分かんないよね。でずっとあーって言って、いやかわしいな、大丈夫ですよ、みんな全然大丈夫ですよって言ってくれて、ケーキ使われてんじゃん。もう本当にやだ、本当にもうその説は申し訳ございませんでした。ここで謝んないでよ。すいませんでした。でもその前回のさ、うんうん、前回前々回かな、そのほら、なおちゃんが3人は常にボール、うん、あのサンバカは常にボールと一緒に、てて、うん、一緒にいてっていうのは本当にまさにそうでさ、うん、それこそ分かんないじゃん。触ってないとこう距離感も分かんないし、重さとかもあるしね。そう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 、大きさとかやっぱ慣れないと、やっぱシュートって難しいから。そうだ、バスケってすごくこうボールとの時間を直に出されるやつだよね。でもスタミナもね重要だしね。結構しんどいからね。結構走んないとさ、走り込みやんないとさ。最初にそのバスケ会やった時は、うん、ハーフコートだったんですよね、借りて。あ、そう、半分のね、このが一面だと、この今アニメのはさ、一面だとしたら。でも、この間オールコートだったの。で、試合も何回かさせてもらったんだけど、うん、オールコートだから、端から端に、もう走るわけですよ。うん、しんどい。しんどいよね。もうなんか、試合終わって、5分休憩あって、5分試合してみたいなのがあったんだけど、すげえ休憩で、もう本当にとか言って、
本当にスタミナがものを言うからね。本当にね、体力のなさをめちゃくちゃ感じました。でもそれをこの彼らがやってるわけじゃない。いそう、でもっと走ってるから、そう第4クォーターまでやって。ねだからこうやっぱそういう会を開いてくれるのめちゃくちゃありがたいよね、うん、楽しいしね普段スポーツなんてやらないからそうだからスポーツやらないめっちゃマネージャーさんが笑っちゃってるやらないそうやらないんですよでも社会人の後やる機会なくない自分で作らないとないよね、うん、そう時間を作ったりとかそうなくてしないとダメだからでもやっぱみんなでやれるのっていうのがすごいいいよね楽しいし、うん、なんか結構ちょっと緩い感じだから、うんうんうん、なんかスタッフさんも気使ってくれるし嫌な女気使ってくれるしそう本当にいやそれが本当にありがたいと思って初めて受かったメインでしょやばいねあんまそういうこと言わないほうがいいよチャニーズさんに気使わなきゃいけないっていう感じになっちゃうからさ今のところちょっとピーって入れといてやばいよほらもう今そんな話どうでもよかったのよごめんごめん大事なシーンだったそうだよ今のちょっと全部ね自分の話で持っていこうとしちゃうからそこはちょっと反省ではい次はい行きましょう自覚ありのやばさですよねほら来たよはいカバチと千秋なおは2人に告白されていますが自身がなおだったらどちらと付き合いたいですかこれなおだったらか自身がなおでしょ私なおじゃないからそんなことなんとも言えないんですけどなおだったらでしょええー、難しいな谷口だとすんなり出るんだけ ど谷口だとどっちなの谷口だとどっちなの千秋かなじゃあもう時和くん千秋太郎ちゃんねちょっと待ってちょっと待ってその言い方はちょっとひどいひどいやっぱ